さあ今回は袖ヶ浦でなんとこのブラックリミテッド俺の GT86 をバージョンアップしましたということで KW の天野さんです。よろしくお願いします。何をどうバージョンアップしたのか、はいはい、説明させてください。今までだってバージョン3でしょ、はい、バージョン3をつけていただいてて、はい、で今度は KW のもう一つの ST というブランドの中で新しく発売した、はい、バージョン3と何が違うの？バージョン3と違うところというのはまずこのフロントにアッパーマウントがつきました、はい、でさらに減衰力調整がバージョン3は 2way だったんですけどそれが今度 3way になりました。伸び側はこのロッドの上で調整して、はい、縮み側はこういう形であの低速と高速、はい、あのピストンのスピードなんですけど、それのそれぞれの減衰力が別々に調整できるという、はい、いろんなところのフィーリングに影響を与えるあのダンパーになりましたね。よりこう細かく調整できるんだ。そうですね。さあ今回はこのバージョン3からステップアップした 3way のバルブをつけてプラス3行ってみたいと思います、はい、どうぞ。さあそれでは私のブラックリミテッド GT86 で255のミシュランパイロットスポーツ S 行ってみたいと思います。安定した走りを求めるんなら255でしょう。遊ぶんなら215。ちょっとこうバランスを考えると255、あ235。あんまり滑らしたくないっていう人は255がおすすめですよ。まあどっちかっていうとタイムを気にする人ねは255の方がいいと思う。あと2リッターは物足んないね。やっぱ255踏ん張るな。足もいいんだよこれ。 KW のバージョン3プラスだからね。バージョン3プラス255やっぱ粘る。足もいいよ。新潟の人はもう足で稼ぐ。足とタイヤ。もう255粘るな。ここまで行けるね、面白いよね車ってね。255と KW の足入れただけでこれだけコーナーが速くなるんだよ。すごくない？面白いでしょ。全然いいわ。
ちゃいいぜ。3人追いかけてるぞ。いいね255、やっぱ粘る。足も粘るけど、やっぱタイヤ255粘る。全然いい感じ。楽しい。粘る粘る。いい感じだね255。プラスいいね。粘るねこの足。まあもちろんミシュランパイロットスポーツの255も全然いいんだけどね。いけるいける。なんか電気型バカにするなよ。感じだよ。やっぱサーキットを安全に走りたいっていう人は255おすすめです。255全然グリップしてる。感じだね。この足もいいわこれ、ね、バージョン3からのこれステップアップ。バージョン3をプラス名前が長すぎてよく分かんないんだけどさ、さらにバージョンアップしてんのね。バージョン3をステップアップしたプラスっていう足、これはちょっと高いですよ。これもねバンプにバンプ両方調整できます。これが44万かな、45万弱。やっぱねコンマ1秒を追いかけていくとこういう足になっちゃうよね。しょうがないんだけどね。しなやか、ね、255ミシュランのパイロットスポーツ S 入れてもうご機嫌って感じ。
はいい。やっぱね、タイムアタックするんなら255だね。235に比べて、235だとまだこう215の延長線上にあるんだけど、255にするともうグリップレベルがガンと上がる。235と255でこんな違うんだよね。まあ足もね、僕のはもうバージョン3のさらにその上のプラスを入れてるんで、足も当然いいんですけど、こういうハーフウェット、雨、そういうところを安全に安定して走りたいんだったら255おすすめです。